倉2歳ステークス体勢整いスタートしました。先行争い、さあ何がいきますか。リード先頭を伺います。並ぶように打ち今度は間が空いてルクジオ一馬審査追走3番足の目を外目からはメイペイエール内を差がなく味覚を吐く出国の馬体 R ラプチャーラバルペイエール拉致沿いを追走その後方からテレントプレイ続いています。そしてモンプライで少し離れて最後方さあ徐々に後続が差を詰め始めます。残り600のハロン砲を通過しました。ここで先頭変わって今度が2位とピタリと2番手追走そして間からテレントプレイモンプライで動いた。さらに内をついてルクジオ各馬第4コーナーを回って直線コースに向いてくる。今度が先頭モンプライでここから前を捉えきれるか。モノラグリードここで並んだモノラグリード2頭並んだグリードモノラここで並んだ1頭抜け出したグリード今ゴールイン勝ったのはグリード2着にはモノラ3着にはルクジオン勝ちタイムは1分6秒5勝ちましたのはリード。競馬場第1レースは小倉2歳ステークス体勢整い今ゲートが開きました。先行争いさあ何がいきますか。ルクジオ先頭を伺います。内の方今度がリード続いています。内にいるのはリカピオパ内を見るようにしてメイペイエール外を回りましてモンプライで内を差がなく R ラプチャーその内には足の目を内を通ってラバルペイエールしっかりからテレントペイ先頭からしんがりまではおよそ8馬身火花を散らす10頭安城はどういう思いでこのレースに臨んでいるのか。先頭はルクジオ後続との差はまだ3馬身さあ3コーナーを過ぎ先頭が突き放しにかかります。これを追って2番手に今度がメイペイエール差を詰めてきた。そして間からリード各馬これから直線に向かいます。モンプライでここから届くのか。今度が追走2番手上がってきている1頭抜け出した。続いてメイペイエールモノラ1頭抜け出した外メイペイエール続いてモノラメイペイエール先頭でゴールイン1着メイペイエール続いてルクジオン3着にはグリード勝ちタイムは1分8秒2勝ちましたのはメイペイエール。競馬場第1レースは小倉2歳ステークス体勢整いスタートしました。先行争いさあ何がいきますか。外からピンクの帽子グリード出てまいります。ルクジオ追走しております。続いてモノが内を見るようにして足の目を味覚を吐く外から追うからち外よりモンプライで内側のこの位置に R ラプチャー一馬審査追走6番テレントプレイ内を見るようにしてメイペイエール離れた最後方はラバルペイエールさあ各馬そこから差を詰めていきます。残り600のハロン砲を通過しました。先頭はリード後続との差はまだ3馬身これを追って2番手にルクジオいい感じでテレントプレイ上がってきているモンプライで動いた手応えはどうか。さあここから直線モンプライで早くも先頭を捉える勢い足の目を現在
1レースは小倉2歳ステークス枠入りが完了してスタートしました。先行争い、さて何が行くのでしょうか。内の方からスーッと炎が出てまいります。かかっている様子の武士を2、3馬身ほど離れてオンラインで後には立ち止めを外からバールラプチャーメイケゲール続いています。その外にフリート続いています。テレフォプレイその内を通ります。ぴったりと内を回って200の離れた最高峰はラバルペイゲール。さあ徐々に後続が差を詰め始めます。残り600のハロン棒を通過しました。先頭は武士を2番手追走はモドラメイケゲール。差を詰めてきた。そして間から立ち止めをテレフォプレイ差を詰めてきた。そして間からフリート各はこれから直線に向かいます。オンラインで早くも先頭を捉える勢い。モドラ現在2番手単独先頭。2番手のモドラ食い下がるルブジオン先頭。オンラインで手応え十分で上がってきたメイケゲール。ここで先頭になったモンブライデ先頭。3頭もつれてゴールイン。体勢はモンブライデメイケゲール。この2頭が若干有利か。待ちタイムは1分8秒6。勝ったのはモンブライデ。小倉競馬場第1レースは小倉2歳ステークス。体勢整い今ゲートが開きました。先行争い、さあ何がいきますか。武士を先頭を伺います。内の方モドラフリート続いています。内に並んでバールラプチャーモンブライデ続いています。200の角その内を通ります。外から8番メイケゲール。内の方テレフォメイ足の目を内を行きます。しんがりからラバルペイゲール。先頭からしんがりまではおよそ8馬身。火花を知らせ10頭。安城はどういう思いでこのレースに臨んでいるのか。さあ3コーナーを過ぎ先頭が突き放しにかかります。先頭は武士を後続との差はまだ3馬身。これを追って2番手にモドラメイケゲール。差を詰めてきた。さあテレフォメイ動いたリード差を詰めてきた。第4コーナーをカーブして各馬直線コースに入ってきました。テレフォメイそこから飛ぶのか。モドラ追走残り200を切った。1頭抜け出した。2番手のメイケゲール食い下がる単独先頭。メイケゲール伸びてきている。メイケゲール先頭でゴールイン1着。メイケゲール2着争い。テレストブレイブルブジオンこの2頭の体勢は微妙。勝ちタイムは1分10秒1。勝ったのはメイケゲール。小倉競馬場第1レースは小倉2歳ステークス枠入りが完了してスタートしました。先行争い、さて何がいくのでしょうか。内の方からスーッとモドが出てまいります。かかっている様子の武士をモンブライデ追走しております。後には足の目を外からメイケゲール。内を差がなくアールラプチャー外から追走フリートテレスコスメイその内を通ります。内側に200の角7の形離れた最高峰はラバルペイゲール。先頭からしんがりまではおよそ10馬身。さあ3、4コーナー中間後続を引き離しにかかります。先頭は武士を2番手追走はモンブライデそして間からメイケゲール。